はい、天秤座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は8月前半のタロットリーディングと星の補足説明をさせていただきます。では早速いきましょう。お願いします。じゃあ一緒に見てみましょう。よろしくお願いします。ペンタクスの7の逆、ペンタクス2、ソード6逆、ジャッジメント正1、戦車の逆1、女帝の逆、そしてペンタクス9。気をつけることや対策が、ラバーズ逆とソードの3逆と、オラクルはソードの8の逆です。なるほど。まず星の動きですが、この8月前半っていうのは、ちょっとこう一人で何かをするというよりも誰かと関わったり、そのグループに所属したり、サークルとか、なんかそのコミュニティとか、そういったものと関わりやすく、そういった刺激をもらいながら自分にとってより良い未来を思い描くのがいい時なんですね。なんかこう人とか新しい空間とか、団体とかと関わりながら、こう今までにない世界を見ていくっていうのかな。広い世界っていうよりもちょっと今まで自分がいいなと思ってたものよりももうちょっとなんかこう展開していく感じがあり、いい刺激をもらってこうなったらいいなみたいな感じ。そして自己啓発とか自分が良くなっていくっていう風に意図していただくとすごくそうなりやすいです。で、8月4日がね、新月なんですけども、この新月も先ほど言ったこの自分がもっと向上していくとか、より良い自分に更新されていくみたいな願いが非常にいい時なので、例えばそういったコミュニティに入りたいとか、そこでいろいろ何かを学びたいっていうのもいいですし、別に自分のことだけでもね、こんな自分になりたいとか、その自分の未来を思い描きすぎるのって良くないですけども、その自分に、自分が欲しい未来を自分に許可するみたいな感じかもしれません。なんか人って願っておきながら、いや、そんなの無理無理とか思いがちですけども、どのようなことであったとしても自分が求めているのであれば、それは自分に許可してあげようみたいな感じで、ちょっとこう開かれた感じがありますので、それを意識してほしいなと思います。なので、ちょっと先のことを想像してみるっていうと、すごくいいかもしれないですね。あくまでも想像ですけれども。そして、8月の5日から8月29日までっていうのが実は水星の逆行期間といいまして、これはね、惑星が本当は逆行してないんですけど、逆行してるように見える、地球から見ると。っていうところから、何か混乱しやすいとか、誤解が起きやすいっていうふうに言われてるんですね。ただ、天秤座の皆さんからしたら、この逆行っていうのがちょっと見えないところで起きているので、直接的に何かダメージを受けるってことはなさそうで、ただ、一般的にね、こうメールが届いていないとか、データが遅れていないとか、聞いてないとか、そういうことも起こりやすいので、確認をしてくださいっていうのが一つ。そして、何か機械の設定とか、そういうのもなんか乱れやすい時なので、電波障害とかですね、そういうのもあったりしやすいので、ちょっと対策打てるところは打っておきたいなって感じでしょうかね。で、カードで見たところ、入り口がペンタクスの7の逆なので、その何がダメってわけじゃないんですけれども、もうちょっとなんか自分に何かをプラスしなきゃいけないんじゃないかって思ってるのかなって感じがします。で、これはたまたま星で見ても、そうやってなんか自分を良くしていくとか更新していくっていうのがいい時なので、より一層何か決め手となるものが欲しいとか、もっと確かな収入が欲しいとか、もっと確かな何かみたいな何かを求めている。現状それがないと本当に困るってわけじゃないんだけど、何かを求めてるなって感じがします。中には、お金貯めたいなって思ってらっしゃる方もいらっしゃるかもしれませんよね。で、その思いっていうものは、結果的には満たされるんです。この2週間の中で。だからいろいろ出たり入ったりもあるかもしれないし、浮き沈みもあるかもしれないけれども、結果、良かったねっていう感じなんですが、ちょっとそれまでの注意点っていうのがありまして、まず現状がジャッジメントなので、やっと願いが叶うとか、こう一つね、自分が求めていたものを手にできるんだなって感じがするんです。で、ちょうどその未来を見ていくよっていうのもあるんですけど、もう一つ前回も言ったかもしれませんが、すごくその専門的なこととか、遠いところとか、違うところまでこうエネルギーが飛んでいくよみたいな
感じがあるので、そういった専門家の見解を聞くとか、何か自分に必要なね、すごく必要な特別な情報が手に入ってくるっていうのもあったりして、そうすればできるんだとか、これでいいのかみたいな、そういう一つの解決策のようなね、これで大丈夫だみたいな、そんな感覚があるかもしれません。で、それをするにはもうちょっとお金が欲しいだったりとか、もうちょっと何かがって思うかもしれないんですけど、実際のところ、実は何も必要じゃないみたいなんですよ。不思議なメッセージですよね。何かじゃあ頑張ってねとか、絶対これしてねとか言いたいとこなんですけど、いや、それなくて大丈夫なんですみたいなメッセージがあり、なぜかというとオラクルが、まず自分の思考を柔らかくしましょうっていうふうに言われていて、これがないと絶対ダメなんだっていう思考からまず解放されてくださいというふうに言われてるんです。で、実際の行動のところも、じゃあ頑張りますかって、いや、そんなに頑張らなくてもいいですとか、じゃあめちゃくちゃ自分に優しくしていいんですかって優しくしてもいいけれども、そんなに甘すぎないでねみたいな感じもあったり、要するに何か確実なものを手にするために具体的な行動をしなきゃいけないっていうふうに出てないんですね。ということは、流れに身を任せながら自分の思考をできるだけクリアにして、余計な想念を外して自分でこうでなきゃダメだっていう、いわゆる限界意識っていうものを自分に課しているとしたら、それをできるだけ取りましょうと。そうすることによって最初に願っていたものがあれ入ってるみたいな感じになりそうなんです。チャンスは来るよっていうふうに言われてます。で、そこに至るまではやっぱり感覚的にはね、自分がこれをやってるから大丈夫だっていう感覚欲しいんですけれども、いやなくても大丈夫ですっていうふうに言われてて、迷うでしょうし、本当に大丈夫って思うかもしれないけど、一番は緩むことだよって感じで言われてるんです。方法じゃないんだよって、精神を緩めることだよって言われていて、一番気をつけてほしいのは、自分には足りてないんだとか、もっとこうでなければいけないんだっていう、その自分の意識を自分でなだめてねって、絶対自分を責めなくていいよみたいな優しい感じで言われてますね。温かい気も暖かいんだけど、爽やかな風が吹いてきてるって感じかな。そして最終的には良かったみたいな、なんか自分が望んでたチャンス来たよとか、じゃあこうしたらいいんですねっていう感じになるって言われています。ちょっとそれを踏まえた上で、仕事を見させてください。仕事。お月さんと、ジャスティスと、ソードの4ということで、非常に強いメッセージですよね。ご自身では仕事のね、段取りをきちんとしようとか、ちゃんと、なんていうかな、確約を取っておこうみたいな思いがあったり、自分が良くなるだけじゃなくて、他者にとってもプラスになる方法をとか、すごく環境のこととかね、状況のことを考えてるなっていう感じがあります。だけど、なんかね、状況が動くっていう感じじゃないんですよね。状況はまだそのままですと。だけど、自分の中で、今の状況の中で、どうやって自分自身のその心配事をなくしていきますか？どうやって自分がこうあらねばならないという思いを外していきますかっていうことの方が大事みたいで、お仕事っていうのはあえてはっきりしないからこそ可能性が残っているんだとか、あえて答えが出ないからこそ、いろんな可能性をまた温めていけるんだっていうメッセージがあります。決めない。あえて決めないんだって感じがしますね。でも天秤座の皆さんできるかもしれませんね。バランス取るのがうまいし、じゃあ状況に合わせて臨機応変に動きますっていうのでいいかもしれないです。そしてもう一つ人間関係を見させてください。ペンタクス7。また出ましたね。ペンタクス7。そして戦車。と、ソードのクイーンですね。人間関係においては、一対一の関係性というよりも、会社の組織だったりとか、団体だったり、さっき言ったコミュニティだったり、何かの人がたくさんいるような場所に関わっていくきっかけは多いのかなと思いますが、自分はちょっとそれを引いてるみたいな感じ。行こうと思えば行ける。でも引いている。なぜですかって言った時に、私でいいのかなっていう意識があるみたいなんですよね。これはちょっと注意ですね。そのことを言われてるんでしょうね。なんか自分を責めないでねとか、こんなんでいいのかなって思う気持ち、そのもの自体を外すことによって簡単に手に入るよっていうふうに言われてるんですね。
なんだか最初のお金に関しても、もっとお金を貯めなくちゃとか、もっと稼がなくちゃとか、もっと確実な方法をって思うかもしれないけど、いや、今でも十分できてますよ、みたいな感じがあり、今を認めてこその次があるって感じ。今を否定したまま何か特別なものを取ろうとするのではなく、今十分自分には与えられているチャンスがあり、自分から生まれようとしているいろんな可能性があるっていうことを自分で自覚した上で、認めた上で言ってねっていう感じ。なので人間関係を通してこのカードが出てくるっていうのは、本当はいくらでも関わっていけるんだけど、自分で遠慮している。本当に受け入れられるかどうか遠慮してるって感じなんですけど、いや、私にできることをさせていただきますとか、私だからこそ今このご縁があるみたいな感じで思っていただくと、もっと簡単にね、許されているっていう感覚を感じられると思います。ちょっと最後にもう一枚メッセージを引かせてください、オラクルね。はい。何でしょう、これは。シャドーワークということで、このカードを見て何かしら感じるものがあれば、皆さんも直感でね、メッセージ受け取ってみてください。そしてどんなメッセージを受け取ったのか、ぜひよかったらコメントで聞かせていただけると嬉しいんですけども、やっぱり、見えないところで、なんていうのかな、例えばお月さんの光の方向によって全然違う風に見えたりとか、その日の気候によっても曇って見えたり、明るく見えたりもあるし、雲によっても全然違うように見えますけれども、自分の中にあるどんな影があるのか、自分が自分のことをどう見てるのかとか、そういうのをちょっと客観的に見てみるといいかなと思いました。なんだか今回はその具体的な動きっていうよりも、自分の中を見てもっと自分を認めましょうとか、自分を責めないでねとか、自分のこの限界意識外してねみたいな感じのメッセージがすごく強いので、何か本当に自分で自分を責めたくなるような自分の嫌な部分だったりとか、汚点とかね、コンプレックスっていうものを、本当にそれは自分のコンプレックスなのかな、本当にそれは自分の汚点なのかなっていうことを見てみたり、でもそれがある自分って可愛くないとか、それがあるからこそ私らしいよねみたいな、なんかそういうところで新しい自分っていうのを発見できるかもしれませんね。そんな気がしました。ということで、今回ここまでにしておきたいと思います。もし何かしら良かったよという方は、ぜひ、いいねボタンやコメントで教えてください。チャンネル登録もお待ちしております。では次回また8月中旬に、次の動画をアップしたいと思います。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。